はい、中年オタッキーです。ペンタックスファンの皆さん、期待者の皆さん、ごめんなさい。ペンタックスの SFX でね、写真撮ってきたんですけど、家で写真ね、ネガをデジタル化してデータをね、転送するのを忘れてまして、動画を作ることができません。本当にね、もうね、忘れてたんですよね。家出るときにね、転送しなきゃと思ってたんですけどね、年はダメですね、本当に年取ると。そんなわけで今日はね、ちょっとね、ネタがないので、以前ね、ニコン F3 のね、製造年とかのね、話をしたんですけどね。まあ、ニコンの話をしたらキャノンの話はせざるを得んだろうと、まあ思ってましたんでね、ちょっとね、これね、キャノンのね、製造年号はね、あんまり、はっきりしてない。ちょっと曖昧ではあるんですがね、一応ね、記号が存在します。そんなわけで今日はね、キャノン年号とかね、呼ばれている、ことをね、ネタにしていこうと思います。多分ね、知らない方多いと思うんですけどね、それでは動画スタート。はい、キャノン年号なんですけどね、これね、ニコンはね、ちょっと F3 以外こういうのをね、ちょっと僕も確認してないんですけど、キャノンはね、大半のカメラにね、年号とね、製造工場がわかるような刻印が実は押してあるんですね。これがね、まあこれはちょっとね、キャノン A1 ですけどね、製造番号っていうかロット番号じゃない、シリアルナンバーかが1878610っていうね、番号のキャノン A1、ですがね。これね、裏蓋を開けます。はい、裏蓋を開けるとね、このパトローネ室にね、印字が押してあるんですね。このカメラはね、W752F と書いてありますね。この W752F というのが、製造ね、場所、とかをね、表す記号になっています。でね、今回のね、W752F、ちょっと汚くなっちゃったな。はい。これがね、見えるかな？ダブル。これが製造年です。で、7。これが製造月。で、52ってありますけど、これはなんだかわからない数字らしいです。で、これ F。これが製造工場です。ちなみにね、このダブルっていうのはどういうことかというと、1960年スタートらしいです。1960年スタートで A から始まります。ということは、22番目なんですね。A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W。 あ、23番目か。23番目っていうことで、1983年製造っていうことかな。あれ ?82 年だったと思うけどな。82年製造だと思いますけどね。W, W。82年ですね。ごめんなさい。82年の7月に製造されているカメラになるようですね。でね、一番最後、この52っていうのは、ノーカウントですね。キャノンが、なんか何かを識別するための暗号みたいです。で、この F っていうのはね、富士工場らしいです。つまりこのカメラはね、1982年の、7月に富士工場で製造されたということですね。で、大まかにね、工場はね、大分工場、大分、追記工場かな、で、宇都宮工場、福島工場、台湾工場、滋賀長浜工場、あ、福島工場だ、ごめんなさい、福島工場でした。富士工場じゃねえや。福島工場ですね、僕のはね。ということでね、O が大分工場、K が大分追記工場かな、で、U が宇都宮工場、F が福島工場、T が台湾工場、で、S が滋賀長浜工場ということですね。でね、アルファベットがね、一周してるんですね。その1960年から A to Z ですから、26個しかありませんので、A が、2回訪れてるわけですね。A が、
60年と86年。つまり、85年までに Z で終わってしまうんで、86年はまた A に戻ると、いうことですね。で、まあ、これがずっと続くと2011年でまた終わるんですが、2012年になると、12、13、14、15、16と、西暦の下二桁になる見込みとこれ書いてありますね。ちょっと古いブログなんですけどね。これブログ、ケンさんっていう人のね、ブログに書いてありますんで、投稿が、2012年再改定、2015年最終追記とありますが、これリンク貼っときましょうかね。ちょっと個人のブログですけどね。詳しく書かれておりますね。でね、これがね、不安定なんですね。まあ、このね、A1 は全部しっかり書いてあったからいいんですが、W752F ですね。福島工場で作ったんだな、これ。うん。でね、よいしょ。これがね、ニュー F1 持ってますね。よいしょ。これニュー F1 なんですが、もうこのニュー F1 はね、W615 と書いてあります。つまり製造工場わかんないんだな。書いてないんです。うん。ちょっと不完全燃焼ですよね。まあ、W615 ということは同じく1982年に製造、6月に製造されたということで、比較的初期の F1 ということが、ニュー F1 ということがわかると思うんですが、615はまあ、キャノンの固有記号ということでわけわかんない数字で工場がわかんないんですね。でさらにわけわかんないのが僕の持ってる AE1 ですね。あらどこ行ったかな。よいしょ。でこの AE1 なんですけど、うん、そもそも書いてないんだな。これがどう見ても書いてないね。うん。まあもしかしたらね、誰かに消されちゃった可能性もあるけどね。書いてないな。書いてないですね。そんなわけで書いてない個体もあるという可能性があります。はい。キャノンのね、この記号なんですけどもね、現在のカメラにも続いてるのかどうかっていうのを調べてはないですが、まあ少なくとも、2011年までは確実に続いていると思いますので、まあ、中古でね、カメラを購入する際は、特にね、その、キャノンニュー F1 とか、キャノン F1 とか、まあ、その辺はね、注意してみた方がいいかもしれないですね。特にニュー F1 は新しいものほどトラブルの可能性が減りますのでね。で、旧 F1 もね、今回調査してた時にね、ちょっといろんなものを見つけまして、旧 F1 のね、初期前期と初期後期があるらしいです。で初期後期はね、製造開始から4年目ぐらいまでが初期前期で、5年目の途中ぐらいからが初期後期になるらしいんですが、これがね、劇的に設計変更されてて、幕軸がね、2軸だったものが4軸になるらしいです。もうこれね、違うカメラになったっていうぐらいのね、レベルのね、改修らしいんですが、で、後期は全部幕軸は4軸になるらしいです。で、これね、ちょっとはっきり確認してないんでね、もしね、キャノン QF1 をね、分解したことがある方、できればね、前期も後期も分解したことがある方、もしよかったらコメントをお願いします。僕はね、F1 をね、分解するような勇気はちょっとないんで、まあ、性能的には変わんないと思うんですけどもね、そんな感じで、ね、ちょっと面白いものまでね、ついでに見つけちゃったという。そんなわけで、キャノン QF1 もね、ちゃんと製造、合皮書いてあると思うんで、まあ、初期後期のやつが一番おすすめになるのかな。巻き上げが滑らかなんですね。で、4軸になってると。まあ、性能はそこまで変わらないとは思うんですけど、4軸と2軸でどう違うんだろうなってちょっと今思ってます。後期ね、いわゆる F1N は全部4軸になっているらしいです。この辺ね、ちょっと面白いところではありますがね、キャノンのカメラね、昔はね、そのキャノネットとかね、ありましたけど、
あるいは軍幹部開けたらね、思いっきり日付書いてありました。385とかね、38年5月に作られたんだ、昭和38年5月に作られたんだとか、ありましたけどね、この固有のね記号と製造工場の番号、ものによってはちょっとないものもあるかもしれませんが、今お持ちのキャノンのカメラでね確認していただくとか、また購入する際にね、刻印を見て、判断基準にするなどの、やり方がありますのでね、ぜひぜひ参考に、していただければと思います。はい、今日の動画ねこんな感じでね、ちょっとネタがなくなったんですが、前回のねそのニコン F3 のね製造記号、あれがねなかなか好評だったのでね、再生回数はあんま伸びてないですが、まあ評判が良かったということで、今回この動画を作らせていただきました。はい、ではここからはねいつもの通り、視聴者様の作品投稿のコーナーになってまいります。はい、作品投稿のコーナー、今日のトップバッターはトゥーランさんですね。中年オタキさんこんばんは。先日初投稿を取り上げていただいたトゥーランです。いつも動画楽しく拝見しています。アサヒペンタックス MX と SMC ペンタックス 50mmF1.7 の組み合わせで撮影した写真です。フィルムは富士カラー C200 ですということですね。1枚目は開放、2枚目は1段絞ったもの、3枚目は F5.6 まで絞っています。開けてよし、絞ってよしのレンズで気に入ってますということで写真なんですけどもね、3枚組写真ですね。まあ開放付近なんですが、まあ甘いことは甘いんですけどもね、これボケがしっかりね、綺麗に出て良いレンズだと思いますね。で、1段絞ってやや甘みを消したものが、2枚目。で、3枚目が 5.6 まで絞ったということですね。まあ、これ 5.6 で、背景ボケもね、比較的、狙えるものになりますが、僕だったら8ぐらいまで絞るかな。結構ね、ペンタックスのレンズね、被写界深度が浅いです。他のね、メーカーに比べるとね。まあ、5.6 でも十分、まあ、いい感じですが、僕的にはもうちょっと絞っても良かったかな、最後の写真とは思いますが、綺麗なね、描写になっております。私もね、このレンズね、持っておりまして、近々ね、動画にしていきますので、またこうご期待ってことですね。はい、トゥーランさん、ありがとうございます。次がね、長州薩摩さんの作品。中年おたけさん、こんにちは。撮影が全く進まないスランプになっていましたが、ようやく1本撮り終えました。外注スナップをしていて気になったので撮影しました。久しぶりですがよろしくお願いします。タイトルはお祭り。カメラニコン F フォトミック、レンズニッコール O35mmF2、ローライスーパーパン200ということですね。ごめんなさい、F フォトミック FTN ですね。で、写真なんですけどもね、これ、お祭りのね、看板。これ、看板というかね、張り紙なんですけど、来年一緒に担ごうねということで、まあ、本年6月のお祭りは中止になりましたということでね、まあ、時事ネタということですね。コロナ禍の中ね、お祭りはどんどん中止になっていってる。まあ、仕方ないことではあるんですけどね、寂しいお知らせの写真でありました。はい、長州薩摩さん、ありがとうございます。次はね、侍ジャパンさんから2枚投稿ですね。お疲れ様です。今のところ生きてます。月末にワクチン接種2回目予定です。今回は、またペンタックスミラーレス K01 での撮影。レンズはフィルム時代の SMC M75150F4 で、望遠側で撮ってます。タイトルは雨色の時間、漁港の夕暮れスナップです。2枚目コニカ C35FD での撮影。コダックカラープラス200でタイトルは敗戦後の夏です。なかなか味のあるローカル戦でしたが、とうとう去年亡くなりました。今は後が残るのみですということで、こう小樽戦かなんかかな、去年なんか敗戦になったと思うんですけど、まあ、とりあえず1枚目から。ね、1枚目こういう写真大好きなんですね、オタッキーはね。こういうね、被写体が強い美しい写真は、たまんないということでね。こちらタイトル画面にさせていただきます。ありがとうございます。で、2枚目なんですけどね、北海道のローカル線はこのようにね、鉄道のね、
ね、客車を改造してね、駅舎を作ることが多いんですが、これどこのね、中小屋駅、路線名まではわかりませんが、去年結構ね、廃線になって、今年か、結構廃線になったということで、まあ、廃線後の夏ということでね、悲しい、雰囲気がありますが、まあ仕方ないといえば仕方ないですよね。JR 北海道かなりの赤字を抱えているということで苦しい状況になっておりますね。ちょっとでもね、廃線にならないように皆さん乗って支えましょう。はい、侍ジャパンさんありがとうございます。で、次がね、の、チョッパーアットイヒーさんかな。偶然に、綺麗な写真が撮れたので投稿します。2枚作品です。機材はボディ EOS KISS X4 とレンズ 2880F3.5-5.6 の3型です。KISS X4 とね、キットレンズ、これフィルムのキットレンズになりますね。で、作品なんですけどもね、デジタルにフィルムの、レンズなんですがね、これね、以前もね、ちょっとネタで取り上げましたが、全然問題ない写り。非常に美しく撮れておりますね。色、発色もね、しっかりしてて、とてもキットレンズとは思いません。2枚目なんですけど、2枚目はね、ちょっとね、露出アンダーになった部分が大きかったんで、もうちょっと構造変えても良かったかなと思いますが、発色は比較的ね、しっかりしております。トリミングしても良かったのかなって感じですかね。はい、チョッパーさん、ありがとうございます。次がね、デジロイドさんの作品ですね。いつもオタッキーさんの配信を心待ちにしているデジロイドと申します。以前動画で紹介された富岡仕様のオートダクマ、自分も欲しくなり早速購入。55mmF2 とアルファネックス6の組み合わせで撮影しました。タイトルは動画に影響された夏です。3枚組写真で全て、取って出しですということですね。1枚目がラムネ、2枚目が車輪、3枚目がガマということで。でね、作品なんですがね、これね、まあ、ネックス6なんでね、やや派手めの発色ではあるとは思いますが、それにしてもいい色が出ていると思いますね。非常に抜けのいい写真になっております。2枚目もそうですが、かなりね、描写もいいですし、雰囲気的にもいい感じ。これ、会長がいいのかな？ね、3枚目なんですけどね、もう解像度が高いのがね、これを見て、わかると思いますね。やはりこの、オートタクマはね、非常にデジタルで撮っても十分味が出る、レンズだと思いますね。僕もね、ちょっとフィルムでね、できればポジで撮ろうと思いますが、ポジで撮るにはちょっとね、ボディが弱いんだな、これがね。まあ、やっぱね、精度が高い、カメラでないと、ポジは苦しいんでね、どうしようかなと思ってるところですね。はい、デジロイドさん、ありがとうございます。これで、1、2、3、4、5目、紹介いたしました。ここからはね、俺のカメラのコーナーになってます。はい、俺のカメラのコーナー、今回はね、雲の中立之助さんの俺のカメラですね。こんにちは、雲の中立之助と申します。今回は俺のカメラに投稿させていただきます。カメラはニコン EM、 レンズはニコンシリーズ E50mmF1.8 です。ビギナー向けに開発されたとても可愛いカメラ、特にシャッター音が笑ってしまうぐらい可愛くて好きです。その音を例えるなら、ティーカップを操作に置いた時に出てしまったカチャンって感じの音でしょうか。私も持っていますが、確かにそうですね。同じニコンの F や F2 のパチンという SM の女王様の無知の音のようなスパルタなシャッター音とは全く世界観が違います。僕は両方とも大好きな変態なので、とっかいひっかい楽しんでおります。この可愛い EM をコニカ C35 フラッシュマチックにオートアップレンズプラス ND フィルターを使って背景ボケを背負わせて乙女っぽくと撮影しましたということですね。追伸、使用のフィルムはコダックカラープラス200、最後のコニカ C35 は iPhone で撮影しましたということなんですよね。相変わらずね、絵心がある写真、もうね、これね、写真というよりはイラストに近い世界になっております。非常にね、慣れてるっていうかね、まあ、クロート好みのね、写真を撮られますね。雲の中立之助さん。横構図だったらタイトル画面なんですが、これ縦構図でちっちゃくなってしまうんだな。ちょっと今回はタイトル画面見送ろうかな。横構図、できれば横構図が欲しかった。はい、雲の中立之助さん、ありがとうございます。いつも素晴らしい作品、ありがとうございます。
で今回は、俺のカメラはここまで。ここからはやったやっちまったのコーナーになってまいります。はい、やったやっちまったコーナー、今回またまた津山ののりさんのやったですね。おたきさん、こんなこと続いて良いんでしょうか。よたびやったやっちまったコーナーへの投稿をお許しください。先日僕がツイッター始めて1年が来たけど、コニカ C35 の落札では競り負けたと嘆いていたら、なんとキアリナさんより1年のお祝いにとコニカ C35 の同載品を提供していただきました。機材提供していただいたおたきさんの気持ちがよくわかります。本当にありがたいものですね。感謝しながら使わせていただきます。さらに続きます。祝日の今日、下撮りカメラでもないかといつものように北村に、仕事帰りに寄ったところ、 EF2880 1本、 EF2810 5 1本、 EF2835 1本、 EF80200 1本、 NewFD3570 1本、オリンパス随行オート W28mm F3.5 1本、計6点、すべてカビ曇りなし、各500円、税込み3300円で休止しました。先日入手した EOS50D4 に EF レンズが欲しかったのですが、一気に揃いました。随行の広角も持ってなかったので、やったーです。皆さん先日のライブでもつぶやきましたが、北村狙い目ですよー、ということですね。これね。いや、これありえんですね。いただいたね、C35、フラッシュマチックと、レンズね、500円。これ全部綺麗だよな。しかもね、オートダブル、随行のオートダブル 28mm って結構な値段するんじゃないかな。他もね、500円で買えるものはないと思います。いやー、どこの北村かは企業秘密だな、これは。ちょっとやばいぐらいね、美味しい北村さんを、のりさんしてますね。これね、もう、やったー、やっちまったのコーナーじゃなくて、最近津山ののりコーナーになっちゃってますが、他の方もね、もしね、良いものをゲットしたり、悲しい出来事が起こった時は、ぜひぜひネタとして投稿してくださいませ。はい、津山ののりさん、今回投稿ありがとうございます。ここまでになりますね、今日の動画。いかがだったでしょうか。ちょっとね、ネタ切れということでね、しょうもない動画を挟みましたがね、人によってはこれ結構喜ばしい動画だったと思いますね、今回の動画ね。で、次回こそはね、ペンタックス SFX、で撮影してきたね、写真を紹介しながらカメラとレンズの紹介をしてまいりますので、まあ、こうご期待ということですね。でね、最近ね、いろんなね、フィルムカメラのね、チャンネルが乱立してきております。中にはね、結構これはいいなって思えるチャンネルもあるように思えてきましたんでね。まあ、もしね、このチャンネル良いよっていう方とか、いらっしゃいましたらね、うちのね、僕の動画で、ね、紹介していこうと思います。以前からも申し上げておりますようにね、フィルム写真、フィルムカメラが流行る、ことであれば、私はどんなことでもやります。応援していきますんでね。ちょっとね、一個ね、紹介しようかなと考えてる。もう完全初心者向きのね、チャンネルでどうしようかなと思ってるんですけどね。僕の動画でね、紹介してもね、クロートばっかり見てるんで、初心者が見る動画なんですが、紹介するのもどうかなと思いましてね。今からね、フィルム写真を始める人向けの動画なんですけど、もうフィルムカメラにね、バッチリハマって、フィルム写真にバッチリハマってるカップルがね、やってる動画なんで、まだチャンネル登録者は少ないんでね、応援しようと思っているのですが、まあ、そんな動画でも紹介しちゃっていいかな。まあ、ご意見ね、コメントがありましたら、よろしくお願いします。はい、今日の動画はここまでになっていきます。また次の動画でお会いいたしましょう。高評価、コメント、どしどしよろしくです。いつも言っておりますよね。はい、それではまた次の動画で、お会いしましょう。ごきげんよう。さよなら。